皆さん、くしゃみをしたいんで、20秒間待ってください。待ってください。どうも、私です。皆さん、私のサイレントヒルシリーズ、どうでしたか？面白かったでしょ？もう一回。もう一回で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 ももやもや皆さん、くしゃみをしたいんで、20秒間待ってください。待ってください。うんこちゃん、台湾行ったっていう嘘は、あの嘘まだ多分続いてるから言わない。聞いてくれ。違う、聞いてくれ。くしゃみが出る瞬間にさ、お腹がグーってなってさ、くしゃみがキャンセルされた。シャラキャンでさ、まさかさ、自分のお腹の音でさ、ちょっと待ってくれ、ほんとすまん。これで放送に集中できない。番組に集中できないんで、ちょっと待ってください。20秒マジで待って。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。鼻くそが詰まる。どうすればいいんだ。思い切りふんむってやりたい。思い切りふーってやりたい。思い切りやりたい。皆さん、くしゃみをしたいんで、20秒間待ってください。どうも、私です。